こんにちは、ブルホースです。ハーバード心理学23日目に入っていきましょう。今日のテーマはですね、パートナーシップを築くということです。どうでしょうね、ライフシフト100年時代の人生戦略っていう2016年でしたかねに翻訳本が出されたんですけれども、5年前の話になりますね。その本の中には、ざっくり言うと人生には重要なポイントっていうのが2つありますよっていうことが書かれてます。で、1つは資産で、お金関係ですよね。それから2つ目が人間関係っていうふうに書いてまして、で、人生の後半になるにつれて誰と付き合っているかっていうのがお金を持つこと以上に豊かさを左右するっていうふうに書いています。で、パートナーシップっていうのを築き上げるためのお話っていうのを今日はハーバード心理学で一緒に学んでいけたらなと思います。ということで今日は、大きなテーマでいくとカップルの関係性に関してを取り上げてやっていきます。で、カップルの関係性っていうのはね、いろんな段階を得ながら関係性っていうのは続いていくものなんですよね。例えば付き合い始めの頃っていうと喧嘩っていうのはほとんどないと思うんですよ。もうお互いがもう好き好きたまれへん、もうその仕草が可愛いとか、あ、もうなんか血管の浮き筋がかっこいいみたいな風にね思ったりすると思うんですよ。で、新婚さんになってくると、あれこんな子やったっけなとか、あれ私こんな人やと思ってなかったなっていう風に生活のスタイルの違いにちょっと違和感を感じてくる時期に当たってくるんですよ。それが何十年も過ごしていくと熟年夫婦になればですね、もうお互いの違いを諦めるか、それともあなたこれにサインをお願いしますって言って別々の道を歩むかっていう道になっていくということなんですね。で、喧嘩が起こると大体のその喧嘩をしている時の自分の気持ちっていうのはですね、相手にあると、相手に問題があるというふうに思いがちなんですね。例えば結婚すれば一緒の生活がスタートするわけですよね。そうするとこれまで別々の家族で過ごしてきてましたから、起きる時間も寝る時間も違うと。僕は7時に起きるけど妻は6時に起きる、その1時間の差でガサゴソガサゴソされて眠りを妨げられたとかって怒ったりとかですね。それから見るテレビも違うんですよね。僕は NHK が大好きだ、でも向こうはお笑い番組が超好きだと、バラエティとちょっと固い番組が好きかっていう違いがあったりとか、それからお風呂に浸かる時間が違うとね、僕はもうカラスの行水だ、でも妻は1時間もお風呂に浸かっているとかですね。それから食事の好みが違う、濃い味が好きか薄い味が好きかっていうね、今例えの話なんで、私のところのカップルというかその夫婦事情とは全然違うんで勘違いしないですね。確かに僕お風呂からその行水ですけど、嫁も別にその1時間も入ってるようなタイプじゃないんでね、そんな個人の事情どうでもいいか、はい、無視してくださいということで、で、まるでですね、それって異国の世界の文化に触れるような感覚なんですね。違いがあまりにも多すぎると。だって例えばアメリカ人とか、アメリカ人というか日本以外の国で、例えば空港のスタッフとかっていうのは、空港のスタッフに限らずですけどね、どっかの店員さんとかってガムぐっちゃぐっちゃ噛みながらいらっしゃいとかって言ってるんですよ。日本じゃありえないですよね。そんな違いが大きくありますよっていうことなんですよ。で、結果的に自分の文化で過ごさない相手なんて悪いやつだっていう風に思い込んじゃうっていうことなんですよ。どうです？ロシア人とかが温泉に入ると彼らはまず体を流さずにそのまま湯船にズボって入ってくるんですよ。ちょっと嫌ですよね。そんな感覚なんですよね。で、いざこざっていうのは、じゃあそういった喧嘩とかっていうのは必要なの？っていうことを解いていくと、そもそも人間関係においては、今言ったような文化の違いとか自分のテリトリーを侵されたっていうことに関してイラッときて必ず起こるものなんですよ。で、関係性を長く続けていくためには実はむしろ重要なの？っていうふうに言われてる話なんですよね。で、それを解いているのが心理学者のジョン・ゴットマンっていう方がいらっしゃって、で、その人がですね、言うには、カップルの関係性と、ごめんなさい、カップルの関係性の成功とですね、失敗っていうのを調べたっていうところなんですよ。で、成功している良好な関係のカップルは、ポジティブな関わりが5つあって、で、その対比でネガティブな関わりが1ある。で、この5対1っていうのがうまくいっているっていうことなんです。で、例えば怒ったり喧嘩するっていう出来事が1つあったりとかしたら、親切をしたり愛情を示す行為が5つ必要だっていうふうに、実験結果で出たということが言われてるんですよ。で、この時に重要なポイントっていうのがあって、1つっていうのは
ネガティブな関わりを持つことが欠かせないと。ね、喧嘩をしたりとか、いざこざを起こすのって、やっぱりちょっと避けたいところではあるんですけど、じゃあネガティブな関わりがゼロの方がいいのかっていうと、実はそうじゃないですよっていうことが言えるんですよ。それからもう一つっていうのが、ポジティブな出来事っていうのは、ネガティブな出来事よりも多くてはならないと。だから5対1の関係がいいと。これが5対0でもダメだし、1、1でもダメだし、0、1でも良くないよっていうことで、5、1っていうのがちょうどいいバランス、塩梅なんだっていうふうに言われてるんですよ。で、衝突がないカップルっていうのは一体どういうことが結果的に起こってしまうかっていうと、実はお互いが隠し事をしていたりとか、あるいは重要な問題に触れ合おうとしないっていう妥協をしている可能性があるっていうふうに言われるんですよ。で、衝突すると確かにその瞬間っていうのはしんどいんですけど、本心をぶつけ合うことで相手の本当の姿を知ることができるんだけど、そこを知ろうとしないから仮面夫婦っていうふうに言われたりするような関係になっちゃうっていうことなんですよね。で、衝突っていうのは確かに必要なんですけど、ただし注意してほしいのは、さっきも言ったように非難を浴びせる回数が多いと関係性が冷え込んでしまったりとか、あるいは破局を迎えてしまうということになるので、この上のポジティブな関わり5、ネガティブな関わり1っていうこのバランスが大事ですっていうことなんですね。で、皆さん自身をちょっと振り返ってみていただきたいんですけど、例えばまあ今そのパートナーシップですね、パートナーがいるとしてですね、それが例えばカップルとか夫婦じゃなくてもいいです、友情とかでもいいですよ、それから仕事仲間の関係性とかでも OK です。自分がパートナーだなとか、この人と仲いいなって思う人を思い浮かべてもらって、関わり方に関してパートナーに対して、あなた自身普段どんな言葉かけてますか。で、それからポジティブとネガティブの割合っていうのをどうでしょう、5対1になってますかねと。で、少なくともポジティブが2とか3っていう形でポジティブのが多いでしょうか、ね、で、一緒にいて楽しめるような言葉をかけたりとか、行動っていうのは取れてますかっていうことをぜひですね、振り返ってみていただきたいと思います。これが結局ね、振り返れるか振り返れないかっていうので、関係性うまく続けられるか続けられないかっていうのが関わってくるというところなんですよね。で、今日のワークになってくるんですけど、プレゼントは絶大っていうタイトルでやっていくと、で、さっきのゴットマンさんのアドバイスによると、実は互いに相手から尊敬されようとか、受け入れてもらおうっていう、要はすごいとか、自分のその生活スタイルをいいよいいよって受け入れてもらうっていうよりも、2人の関係性のいいところを強めるべきだっていうことを主張してるんですね。一緒っていうか、アドバイスしてるんですね。で、大きな変化が必要だっていうことを言ってるわけじゃない。だから相手に合わせてすごいねって言ったりとか、褒めるとか、そういうことをしろっていうことじゃなくって、ここに関してはピーター・フランケルさんっていう方がいるんですが、ここでこういうミスを起こすとしんどいんですよね。はい。ということで、はい、ピーター・フランケルさんっていう方が、二人の関係のいいところ、なんだ。違う、こっち。ごめんなさいね。こういうハプニングもあって、愛されたいと思います。はい。で、60秒でできるちょっとしたプレゼントっていうことを推奨しているんですね。で、カップルの関係を長続きさせていくためには、特別な行事を作るとかですね、記念日とか誕生日とかっていう、もちろんそれも大事なんですけどね、とか、高価なプレゼントですね、ダイヤモンドの指輪だよとかっていうふうに、高価なプレゼントっていうふうに頼らずに、お互いに、毎日3つくらいのちょっとしたプレゼントをするっていうのを推奨しています。例えば何かっていうと、情熱的なキスとか、ちょっとクスッと笑えるような、笑顔になれるようなメモ書きを残してたりとか、もう一言愛してるって伝えてあげるとか、心のこもった声かけとか愛情表現、これをプレゼントっていうふうに言ってるんですけれども、こういったことを相手に対して伝えてあげるっていうことの方が、大きなプレゼントをしたりとか、行事を1年に1回だけやるとかっていうよりも大切ですってことを言ってるんですね。で、毎日パートナーに対してちょっとした心がけをすることっていうのが、関係性を良くするばかりか、実は相手があなたのために頑張りたいっていう風に生きがいを与えることにもつながってくるんですね。なので、まずは相手に対してどんなことをしてみようかなっていうのを思いつく限り、ぜひリストアップしてみてください。キスをしてあげるとか、ありがとうっていう感謝の一言をかけるとか、重い荷物持ってたら手伝ってあげるとか、そういうことをぜひリストアップしてみてください。でですね、作家のマーク・トウェインさんっていう方もこんな風に言ってまして、一つの褒め言葉で2ヶ月は生きられると。で、ちょっと、どうでしょうね。共感得られるか
微妙なところなんですけど、嫌な上司がいたとするじゃないですか。嫌な上司でもお前よく頑張ってるよなって一言かけられたらなんか頑張れる気しません？あんなに普段嫌なこといっぱいされたりとか言われたりしてんのに、なんかちょっと一つ褒め言葉かけられたら、あ、なんか頑張ろうかなっていう気になる人も中にいるんじゃないですかね。そういうことなんですよね。一つの褒め言葉で2ヶ月は生きられるっていうことも、マーク・トウェインさんが言っているということなんですね。ということで、本日の動画は以上となってくるんですけれども、はい、最後にですね、もう皆さんからのもうぜひお褒めの言葉僕にもください。面白かったとか役に立ったっていうコメントもぜひください。で、ついでにチャンネル登録ボタンとそれからグッドボタンも押してもらえると最高にハッピーです。ということで、次回の動画でもお会いいたしましょう。最後までご視聴ありがとうございました。お疲れ様でした。さよなら。バイ。本日も動画を最後までご視聴いただきましてありがとうございました。この動画が面白かったな、役に立ったなという方はですね、ぜひグッドボタンとそれから下のチャンネル登録ボタンもお願いします。それから皆さんの強みを引き出したりとか、あるいは伸ばしていく、そんなですねコーチングもやっています。興味のある方、セッションを受けてみたいという方はコメント欄もしくは Twitter の DM からお願いします。それではまた次回の動画でお会いしましょう。お疲れ様でした。さよなら。バイバイ。